館林青柳町にある天狗さんに来ています。なんかジブリっぽい外観のれんが出てきて、営業時間が貼ってあります。店内に入りました。屋根が高いお店です。周りにメニューが貼ってありました。テーブルも全席真っ赤です。どっからどこまでもジブリ感。シンプルに調味料が置いてあるよ。メニューです。あー、昔ながら感がいい。お値段もリーズナブル。お持ち帰りはしてる方がとても多かったです。ビール来ました。大瓶ラガー。おつまみはかわいいメンマ。食べやすそうで嬉しいな。いいおつまみだ。ごま油のいい香りがしています。それではおつまみメンマいただきます。ガブリ。これは酒のつまみになるぞ。味噌ラーメン680円。ドルルン。いや、うまそうね。わかめたっぷり、色もいいです。野菜がたっぷりだな。味噌のいい香りがポンポンポン。わかめすげえ。こりゃ楽しみだ。スープはどうかな。濃いめの色がいいね。さすが味噌、一番好きなやつです。麺を取るつもりが野菜がつかめちゃうんです。よっしゃ、次こそ。いや、この麺はやばい。手打ち感、不揃い感がすごい。いや、うまそうだな。これは間違いないでしょう。まずはスープから。味噌だけど優しめの味噌、うまい。麺はどうかな。マジで熱々。口に入れた瞬間トゥルトゥル。この麺タイプ、こんな大きいひき肉がゴロゴロと。味噌には絶対合うやつだ。うまっ。野菜も具沢山。野菜も熱いな。シャキシャキ感がたまらない。こんな感じでひき肉ゴロゴロなのよ。染みてそうなネギも入ってます。これは嬉しいね。そして麺はこうなってる。タンメン680円。ドルルン。続いては塩。やはりわかめに目がいくね。白濁色になってる。肉は味噌とは違いました。スープはどうかな。すくってみると透明に近いスープ。油も溶け込んでうまそうです。麺はどうかな。やはり野菜が取れてしまう。麺を探し中。この麺やっぱ好きだな。不揃いすぎる麺がたまらなく好きです。美味しそう。まずはスープから。やはり優しい。うまい。麺はどうかな。麺が本当に私大好きだわ。これ麺が美味しいとラーメンは勝ちだよね。これたまらんのよ。チャーハン600円。ドルルン。いや、うまそう。色が濃いめでやばいね。これ卵の均一感にグリーンピース、緑、黄色、赤の色合いバッチリです。紅生姜もたっぷり。もううまい感が出ちゃってます。スープ付き。それではスプーンで取ってみるよ。割った瞬間湯気がドーンときました。卵これ結構入ってるな。醤油系のいい香りがしました。中は結構ぎっしり米詰まってます。スープはどうかな。ネギたっぷりでうまそう。それではチャーハンいただきます。熱々ガブリ。うまい。味濃いめで大好き。口の中でいろんな味が広がります。具沢山チャーハン文句なし。上海焼きそば550円。ドルルン。私はこれを注文。
ソースにしないで上海にしたのが味噌。食べやすい大きさの野菜たちたくさん。肉も入ってますよ。紅生姜もちょこんと乗っています。麺を取ってみるよ。麺は焼きそば麺って感じです。お野菜たっぷりで絶対美味しいやつ。肉は結構大きめがいます。結構お肉も入っていました。野菜はピーマン、キャベツ、もやし。それでは食べてみるよ。これも濃いめの味付けでいいね。一見塩にも見えるけど醤油なんです。野菜とお肉の比率が最高。焼きそば好きな私にとっては二重丸。焼きそば久々食べたけどやはりうまいな。これはお箸が止まりません。うますぎてむさぼりつきましたとさ。最高。舌に沈んだ麺、これうまいんだわ。絡めて美味しくいただきましたよ。味噌ラーメン完食です。タンメン完食です。チャーハン完食です。焼きそば完食です。それでは振り返りです。おすすめされて初めて来ましたが、何もかも美味しかったです。ごちそうさまでした。